皆さんこんばんは。ビクトリア朝を代表する文豪、チャールズ・ディケンズの代表作に、オリバー・トゥイストがあります。ディケンズは主に仮想階級を主人公とし、弱者の視点で社会を風刺した作品を描いています。様々な困苦にもめげずに立派に成長するオリバーの姿が描かれているこの小説は、1960年にライオネル・バートが制作したオリバーというタイトルのミュージカルも大変有名です。このミュージカルは日本でちょうどこの秋に公演される予定です。日本でも人気の小説ですので訳本もたくさんありますが、小説タイトルがオリバー・ツイスト、オリバー・トゥイストなど何通りか表記があることを知っておくと良いと思います。今日はこの小説世界を見ていきましょう。はじめに、チャールズ・ディケンズについて見ていきます。ディケンズは、ビクトリア朝を代表する小説家で、イギリスの国民作家とも評されています。1992年から2003年まで使用された10ポンド紙幣の肖像画にもなりました。ディケンズはもともと、中流階級の家に生まれましたが、両親の浪費癖が激しく、家が破産し、借金不払いのために債務者監獄にディケンズ一人を残して家族が投獄され、ディケンズはわずか12歳で靴墨工場に働きに出されました。この過酷な幼少期が彼にとっては大きな傷となります。やがて、法律事務所で助手として働き始め、その後、ジャーナリストを目指して速記の勉強を始めました。新聞記者の仕事と並行して小説を書くようになり、24歳の時に小説家として注目されるようになります。代表作品は、ここに記載している以外に、二兎物語、大いなる遺産など多数あり、皆さんも何かしら読まれたことがあると思います。次に、オリバーが孤児として初めに生活する給品院、ワークハウスについて見ていきます。1531年に、あのヘンリー8世によって給品法、プアローの原型となる法令が発布されます。どういう経緯でできたのかというと、貧乏人が貧しいのは怠惰ゆえの自己責任で、病気などで働けないものでなければ自力で働いて何とかしろというヘンリー8世の理屈から生まれました。1834年には給品法が新たに改正され、給品院ができますが、給品院を快適にしたら怠惰な人々が押し寄せてきてしまうという発想から、これを避けるべく、劣悪の環境に作られました。つまり、給品院といっても、人を救う福祉施設というよりも、刑務所に近い施設でしたので、当時の人々は、給品院に入るくらいなら、死んだ方がマシと言って恐れていました。ディケンズは、オリバー・ツイストの中で、給品院の非人間的な生活を描き、新しい給品法を痛烈に批判しています。特にオリバーがお粥のおかわりを食事係に頼む場面は、とても有名な場面です。まず原文を読んでいきます。 Tired as he was desperate with hunger and reckless with misery. He rose from the table and advancing,Basin and spoon in hand, to the master, said, somewhat alarmed at his own temerity, Please, sir, I want some more. 訳していきます。彼はまだ子供であったが、飢えと惨めさでもうどうにでもなれという気分だった。彼は立ち上がり、手にボールとスプーンを持って食事係の男に近づいた。そして自分の無鉄砲さに多少動揺しながら言った。お願いします。もっとください。
旧品の子供たちは浅いボールに一杯きりのおかゆしかもらえず、みな飢えに苦しんでいたので、誰かが食事係のところへ行っておかわりを要求するということになり、くじ引きをしてオリバーがこの係になりました。ところが、このおかわりを要求しただけで、オリバーは食事係の男から柄杓で頭を殴られ、給餌員にいられなくなり、オリバーは葬儀屋に売られてしまいます。葬儀屋に売られたオリバーは、今度はここでのいじめに耐えられなくなり、ロンドンへ逃げていきます。ロンドンを放浪するうちに、ユダヤ人の老人フェイギンが子供たちを使って組織する窃盗団に引きずり込まれてしまいます。ある日、少年の仲間が本屋に入ってスリをした際、ただ見ていただけのオリバーが逃げ遅れ、警察に捕まります。そして裁判にかけられます。当時は大人と同じ形で子供が裁判にかけられ、犯した罪によっては子供が絞首刑に処せられたりもしていました。この小説をきっかけに子供への待遇が見直され、1908年に年少者を刑事裁判の対象の例外とする少年法が定められるようになります。裁判にかけられたオリバーがその後どうなるのかは、ぜひ小説で確かめていただきたいのですが、この小説によって給品員のあり方、年少者の裁判などを社会が考え直すきっかけとなったことは確かだと言えます。次回28回目の講義は、チャールズ・ディケンズのクリスマス・キャロルについて解説しますので、ぜひご覧になってください。